この番組ではベイビーロックとピンクドッグが山陽からリリースされる新機種を交互に実践、全実践終了時に平均ポイントの高いチームの勝利となります。今回のプレゼントミッションは至ってシンプル。ベイビーロック、ピンクドッグ両チームの当たりが5回に達するごとに番組特製のオリジナルクオカードを5名様にプレゼント。視聴者のためにもバンバン当たりを引いちゃってください。お、出ましたね。6代目6代目のマイちゃんが出ました。わー、すごい、素晴らしい。見たい見たい。特命開催審査です。なんであなたが言うのよ。かわいい。いや、見られる。一緒に見よう。一緒に見ようね。一緒に見ようね。これ本当に初お目見えですよね。そうですね。おそらくこの動画で流れるのもそうですよね。初めてなのかもしれません。これ頑張って自分たちで見てみるしかないよね。僕らも初めてです。そうですね。見よう見よう見よう。ちょっともっと大きな画面で見たいですね。かわいい。間近で見たいですけど。こっちも見ますから、こっちもすぐ見ますから。マリンちゃんと同じ水着だ。あの、水玉の。水木さん。水木ちゃんです。これは、いいな、沖縄の海。ああ、いいですね。いいね、沖縄だよ。行ったことない。私旅行で1回行ったんですけど、もう1回行きたくなった。あ、来た来た来ました、マリンチャンス。さあ、これもマリンモードのファーストですね。これはこっちでいいですか。7ラウンドで。このね、マリンチャンスもやっぱマリンモード人気の一つの理由なんですよ。そうですね。よし、はい、タッチする。あ、今回タッチでハイビスカスが光れば、はい、大丈夫、できる、できるよね。さあ、ドキドキしますね、これね。スーパーラッキーってことですか。行きましょう。シルピ外しちゃったよ。大丈夫、まだまだ大丈夫、まだちょっとね、またタッチするとまだね、まだ、頑張ったりするんですよ。タッチするとね、あの、マリちゃん首振るんですよね。マリちゃんイヤイヤしちゃった。かわいい、イヤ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 しちゃった。まあ、マリンちゃんもね、かわいいけど、まあ、ピンクドッグもかわいいよね。やだー、ね、やだ、怖い。え、なんで、ピンクドッグも可愛いよね、自分。怖い、怖い、なんか出てきちゃうね、結果が。そういうのが大変しく怖いですよね。この女性たちのバトルはちょっと解説できないんで。はい、あの、ウリチャンス、あ、これはチャンスなんですね。クロウさん、大チャンスですよ。もう、ウリちゃん出てくるだけで、ゲゲゲゲはどうなの。ゲゲはダメだったよ。ただ、わかんない。すごいもんが出た。すげー、うわー、こっちサム出ましたから、こっちサム出ましたから。え、サム出たんですか。サム出ましたから。え、すごい、本当にすごい。すごい、さすが工藤さん、さすが工藤さん、やったよー、やったよー、すごい。しかも今、すごい、びっくり、後発ですよ、ハイビスカスフラッシュ。降りましたね。はい、すごい、すごい。ハイビスカス落下したの分かりました。わかりましたよ、こんなに存在感がありますのが。わかんなかった。え、わかんなかったら大変だね。わかんない、大変だね。何見てんの、大変だね。でも、それを忘れるぐらいのインパクトがありましたよ、サム。すごかった、すごかった。いや、これすごいですね。サムがまさか見れるとは。いや、でもこれ、やっぱり相田さんと七瀬さんの、どっちが先に当たりを引くかが、これ結構勝負。ちょっと待って、オンプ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 いい気です。うわ、今七瀬さん、やだ、見て、クラゲ、ピンクイルカ出てましたよね。ピンクイルカ出てた。はい、あるある、チャンスですよ。いけるいけるいける、止まれ止まれ。あー、どうだ、もう一個。あー、残念。あー、残念。あの、100回転過ぎた後に電サポが途切れますと、もうその時点で格ゲーの可能性はゼロになりますから。なるほど。あ、はい、あ、オープン、オープンって、クラゲまいた。いきますよ。どうだ。あー、ギョブ来た、ギョブ来た、ギョブ来た。ボタン、ギョブのマンちゃん、目が大きい、目が大きい。もう一個、もう一個、もう一個、止まれ。おー、当たり、すごい、当たりました。すごい、ギョブ出た。やりますね。いや、ちょっと白鳥さん、どうしたんですか、今日。調子、調子。ギリギリじゃない、いいね、結構。互いに一歩も譲りませんね。そうです、譲らない。やばい。そう、あ、止まっちゃった。止まっちゃった。まだわかんない、まだわかんない。そうね。まだある、まだある。さあ、これで工藤さん、白鳥さんの、大当たりが5回ずつということで、合計10回ですね。
あ、来ましたね。ということで、クオカード2名様に増えましたね。はい、おめでとうございます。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 ちょっと参戦したい、参戦したい、行きたいよ。あの前もマリンチャンスダメだったから。ダメだった、ダメだった。加速前兆入りましたね。ナナシさん、あ、緑よ、緑、緑、赤まで行けばかなりチャンスですけど、かなりチャンス。赤、赤、どうなんだ。赤、赤が赤に行かないかな。あ、さあどうなんだ、ここはいいですよ、さあ泡、泡、泡止まり、うん、あ、でもさあ、サンゴ礁で発表しましたね。ちなみにサンゴ礁は、はい、琉球サンゴ礁リーチといいます、正式名称。なるほ ど、 あー、ダメでした ね、はい、あ、だね、惜しい。あ、また赤まで行った。みゆ調子いいよ、でしょ、でしょ、みゆちゃん、あ、クラゲ来た、クラゲ、ね、カラン、カラン、いきますよ。あ、また出た、また来たよ、これ、そう、これも、これも、これも当たる、当たる、すごい、目が見たよ、目が見てる、これは大事だ、やったー、イエーイ、早い、イエーイ、イエーイ、やばいね、ミュウ、ジェットさん、どうしたんですか、今日は、あー、そして、持ってったよ、持ってったよ、すごい、すごい、すごい、頑張れ、当てたいんですけどね、こっちもね、なかなかね、当てる気は満々なんですよね、満々満々、ま、元気だけはある、そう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 、元気だけはある、元気だけはある、今度はいける、今度はね、今度はね、3度目の正直、まあ、そろそろね、いけるけどね、ちょっとハイビスカス、やばい、初めて見た、もう全然正直な、嬉しい、これは気持ちいいね、これ今全くゴムですよ。そうだね、これで、ね、マリンモード、終了になります。一定ハンドルから手を離していただきたいと思います。はい、おっと、いや、まずくないかこれ、これで8で当たっちゃったら結構まずいでしょ。タッチ、タッチで魚群、これは大チャンスですよ。大チャンスだけど、いや、もう確認中の魚群ですから、当たる場合はこちらになりますね。ありがとうございます。はい、ありがとうございます。素晴らしい。さすがです。さあ、海モードと、マリンモード2つのモードを終えまして、現在ベイビーロックが、7ポイント、お、そして、ピンクドッグが6ポイントと、お、かなり接戦ですね。いい感じですね。はい、3つ目のモード、うん、沖縄モード行ってみたいと思います。来ましたね、ついに、はい、今回の沖縄モードはですね、やはりおなじみのキャラ、ミニキャラステップアップがメインとなってまして、で、リーチ後に、スーパーリーチ中にボタンを押して魚群が出るかという遊び方になります。知らない人はいないんじゃないかっていう。いないね。もう海シリーズの中でもかなり人気が高いモードの一つと言っていいでしょうね。ミニキャラステップがやっぱりね、人気の不動の人気を誇ってるんで、で、今回はね、まあ、デラ海から続いてる、はい、ステップ4っていうね、あの確かにステップ3、真ん中女の子が出てきた後に手前にジャンプしてくるっていうステップ4段階目が今回加わってるので、はいはい、そうですね、いや、痛いなそれ、はい、前回のおきゅうみ2にはなかったわけです、ね、そうなんですよ、はいはい、さあこれは、しあさん魚群から、このモード限定のですね、バギーリーチ、わーっと当たりました。魚群でしたもんね、今ね、はい、すごい、はい、見事大当たり、いやー、これはいいなー、見せますね、なんか、お、あ、おっと、これはプレミアム演出が出た、お、何、見たい見たい、すごいすごい、プレミアム、すごい、プレミアム出ました、何、何が出てるの、ちょっと見たいんですけど、見逃しちゃった、隣にいたのに、中段と下段がサメサメで揃ってたんですけど、それがもうジャンプして落下してきたときに3つ全部揃ってるっていう、レッツシーサー、何何何、レッツシーサー、レッツシーサー、これ大チャンスアップ、あっと、これ止まれば、ついに、あ、ついに、え、この大チャンス、外した、ダメ、外しましたよ、この後期も活かせない、大チャンス、大チャンス、え、あの、この女の子たち出てくるじゃないですか、ミニキャラの、はい、衣装が変わったりとか前してたじゃないですか、今回もいいとこ見てますね、白とかね、はい、あったんですけど、
あるんですかね。も搭載されておりますね。搭載されている、はい。まあ、それだけじゃなく、もう様々なねチャンスアップありますんでね、ちょっとね、よくねその衣装だったり仕草だったりというのをねしっかりと確認した方がいいですね。はい、まあ、おなじみのあの白いね衣装だったりすることもあるんですけど、なんと今回真ん中にウリンちゃんが出てきたりするパターンもあるんで、はい、もちろんウリンちゃんが出てくれば大チャンスになりますね。なるほど、うん、いやかわいいアニメーション。本当だね、なんか違うね、なんか絵のテイストがさ、そう違う、違うよね。やばいぞやばいぞ、やばいかやばいぞやばいかやばいぞ。さあちょっとピンチですね。ピンチですね。やだ、6は嫌だ。止まっちゃった。あ、残念。でもまだ諦めないよ。そうそうそう、おお、びっくり、びっくりした。落下しましたね。すごい。これでまた。スーパーラッキー？これで、これもちろんスーパーラッキーですね。やるね、本当。これまた1ポイント差に縮まりました。気持ちよすぎる。あ、またまた。これウリンチャンス。工藤さんまた大チャンス。ドキドキね、私のどこには出てきてくれないわけ。ゲゲ。あ、でもさっきみたいにまたサムが出てくるかもしれないで。でもね、変に期待しちゃいけないような気がする。そうね、ダメだった。ダメでした。ウリンちゃん見れるだけ、私一回も見てないから。そうだった。白鳥さん、さりげなく終わりました。さりげなく8で渡っちゃった。そうか、そしてですね、新機能としまして、頑張れ携帯連動サービス、8リンク機能というのが搭載されているそうなので、ぜひね、活用していただきたいなと。これは楽しみですね。そしてまだまだあります、はい、スペシャル魚群タイムというね、うん、なんだろうね、60分に、1回ですね、うん、スペシャル魚群タイムというのが訪れると言った機能も、うん、なんだろう、新搭載されていると。へー、ただでもいろんな機能がねあるのに、うん、ベースがやっぱり一緒だから、ね、変わらず楽しめるっていうところもありますよね。なんか私の見せ場来た。おっと、アイヤさん、これ真ん中にいるのか、ね、ウリンちゃんじゃないか。ほら、マリンちゃんも、マリンちゃんも連れて、ほら、おー、でもちょっと、やばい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 、ウリンちゃんに取られて、ウリンちゃん来たー。お先、お先、まだ当たってないでしょ。どうだ、まだ当たってない。おー、でも素晴らしい。通常だけど当たりました。当たり当たりだ。シルピーさん、面白くない。やっちゃー、素晴らしいですね。矢野家に勝った。やられた。よっしゃ、ウリンちゃんも見れたし、あーもう満足、満足、早いな、満足。ナナさん、お先越されちゃいましたけど。本当ですよ、たまったもんじゃないですよ。私かってこと。取り残された気分はどうですか。本当ですよ、ちょっと当てますから。さあ、本当に分からなくなってきましたね。これでベイビーロックが、10ポイント、うん、はい。おお、おきゅうみチャンス。おおおきゅうみチャンス。おきゅうみチャンス。これは数字が今だったというと、今バウンドしましたね。バウンドしました。はい、僕見てました今。だいぶ的に発見状態だったということですね。はい、あ、魚群来なかった。さあ、ピンクロックも9ポイントですけども、これで、並びましたね。いや、まずいよ、まずい。すごい、すごい。あとは、あとは、あとは、わかった、わかった、言いたいことは分かった、大丈夫、言いたいことは分かった、今言いたいことは分かった、大丈夫だから大丈夫、うん、大丈夫、じゃあ言わないどくは言わないでおいて、言わないでおいて、まあ、焦らせないで、七瀬、早く当てろよ。ちょっと当たったからって、すぐそのドヤ顔、早く当てろよ。もう、ほんとやだ。やっぱまだまだですね、2013年もベイビーロックですかね。そうね、まだ、いやいやいや、いやまた怖いでしょ、先輩。ちょっと当たってみて、すぐこれだから。もうね、たまったもんじゃないですよ、ほんと。相田さん、一回当てた、当てただけですごいご機嫌になっちゃった。ほんと、右上にあんこが泳いでますけどね。もう一回の当たりは10回の当たりぐらい今生きてるからね。嬉しいから。そうだよね、えみちゃん、そういうとこあるよね。あるね、ほんとに。当たればいいっていう。そうそうそう、ね、そう、静かに勝てばいい。静かに勝てばいい。でもね、びっくりめてそれでいいんだ。大丈夫、えみちゃんには勝てる気がする。止まれん。
エミちゃん当たったけどね。なぜか。ちょっとタイミングよ。あいつさん、今のはなんかノーマルですか？ニューヨークが11ポイント。ちょっと待って、フォーターズ出てきたんだけど。ニューヨークが10ポイント。じゃあ、フォーターズ出てきた。ニューヨークの差が開いてきたよ。そして合計が21ポイントと、さらに超えてきましたんで、4名様ですね。おめでとうございます。おめでとうございます。素晴らしいですね。リーチ。リーチ。怪しい、怪しいマンボ。おーっと、やったー、すごいタイミングです。え、これまた同点ですか？お、しかも、そうですね。レッツマンボウ、これマンボウですよ。さあ、七瀬さん以外がリーチかかっております。ほら、お目のお目しゃべりのお目のお目当たる、お目のお目当たる、お目のお目当たる、かなり苦労してますけども、これがありました、レッツマンボウ。はい、レッツマンボウ予告も、いいぞ、沖縄ホールの決定の演出、はい、大チャンスの先読み演出ですね。はい、12連してるんですか？相田さんが 3? 3です。相田さんが3で、工藤さんが9。まずいね、エミちゃん、またその全然12だ、12だ、チャンスタイム中に。ごめんなさい、ごめんなさい、ベビーロックさんが12の、ピンクロックさんが11だ。プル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 してる。あ、じゃあベビーロックさん、ちょっと待って、ほらほら、バギーリッチですね。チャンスじゃない？頑張って。あー、上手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 、トートン来るか？トートン、チャンスじゃないですか？トートン来るか？おー、土壇場で、やばいやばいやばい、無理だ。ドヤ顔すごいです。ドヤ顔のオンパレード、すごかった今。スーパーラッキーでございます。まずいね、スーパーラッキー。これやばいね、スーパーラッキーは。あ、これ勝ったね。勝ったね。これ勝ったね。もらったね。もらったね。いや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 。汗が止まらないですよ。いいね。手汗半端ないみたいな感じですか？いや、本当に。ああ、惜しい。あ、やばいやばい。すいません、追いかけさせていただきます。私もスーパーラッキーですから、はい、これ残り時間がなんと1分。1分、やばい、当たりいかないと。こんな土壇場で残り1分となっております。ポイント差はどうなってるんですかね？大体ね、こういうのはね、10分前からコールするんですよ。はい、1分前のコールってなんで、ね、はい、サプライズということで。いやいやいや、よろしくない。そんなサプライズいらないということで。大チャンス、大チャンス。1分だよ、ナナスさん。はい、じゃあ大丈夫、ちょっと待って。と言ってるうちに残り30秒です。レッツマンボ、レッツマンボ、私レッツマンボ、ピンク、ピンク、ピンク、レッツマンボ、レッツマンボ、やばい、19、19よ、ピンクのマンボよ、しかも音符、19、19、待って、当ててお願い、当てるよ、当てる、絶対当てる、あれ、さあどうだ、これ、おーっと、全然変なところで止まったぞ、これ、一番嬉しいパターン、やりましたよ、一番嬉しいパターン、4で止まって走った、さあ、実戦の方が終了になりましたけれども、はい、ただいま、なんと、リーチかかったんだけど、13ポイントで同点になっております。よってですね、今、緊急サドンデス、サドンデスということで、相田さんと七瀬さん、先に当てた方が勝つということになります。当たってない？当たってない。もうじゃあ、作編でも、もうとにかく先に当たった方が勝つという、やばい、ここで、ここで緊急サドンデスルールが発動されました。先に図柄揃えた方が勝つということです。はい、え、まだ大当たり中？大当たり。よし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 。さあ、リードリード。ナナスさん、相田さん、1回目でしょ、どちらが先に当てることができるか。ね、こういうとこで工藤さん当ててあったりするから。ね、これ、美味しいとこ持ってくにはもう最高のシチュエーションでしょ。それ狙うてきたら。え、もう超ドキドキしてるんですけど、怖い、怖い。これいいですね、これ。非常に白熱しております。2人とも核兵状態でございます。負けない、負けない。リーチがかかった方が超有利ですよね。約35分の1、はい、さあ前半戦、この2人が明暗を握るとは誰が想像していたでしょうか。そうよ、ね、そうよ、嫌だね、手に汗握るね。握る、本当にやばいよ、意外と来ない。なんでだろう、さっきまで結構簡単に。さあこのサドンデスルール、さあリーチがかかりました。やばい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 。あ、スイさん、長タッチ、長タッチからの、あーわー、リーチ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 、さあ、そして、リーチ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 、さあ、どっちだ、わーっと、相田さんが、リーチじゃー、
ワローって何が約5秒差で劇的サドンデスにより KB ロックチームの勝利になります。よかった、ラストやるよ。はい、ということで、勝者は、ベビーロックのお二人に決まったわけですけども、はい、まだまだ実践の方は、続きます。あの、ね、視聴者プレゼントの方がですね、はい、合計ポイントが28ということで、5名様なんですよね。ちょっとまだかなと、ま、いうこともありますし、まだですね、スペシャル魚群タイムというのがね、はい、皆さんにお見せできてないです。そうでしたね、はい、その辺り解説者の二人、僕たち二人も参戦しまして、はいはい、僕らも、はい、実践しまして、6人でね、お送りしたいなと思いますので、まだまだ実践の方は続きますんで、はい、お楽しみにしてください。はい、はい、はい。